特にあのカラフトアイヌはあの北海道のアイヌと違った、作り方をしています。例えばあの裾の部分とかこの襟の部分とか一回あの綺麗に回してますよね、あるいはあの北海道アイヌにないテクニックでどちらかというとこう大陸的なあの要素が強いというあのモンゴルの人たちが着るものですね、こういう似てますよね、はい、ああいう多分イメージで、あの作ってるんじゃないでしょうかね。こうやって見ると綺麗ですね、やっぱりね、綺麗ですね、非常に色使いがあのはっきりとして、夏と冬で家は違うんです、炭焼けしてるんですね、夏は夏、冬は冬ということで、どうしても冬やっぱり北方の地域寒いんで、どうしてもこうあの地面を掘って、まあ、縦穴にするというのが、あの一般的だというんですね。半年だろうと縦あのちょっと住まなくなると家ってやっぱり古くなるあの落ちますよね。落ちます、で腐りやすくなりますので、ですからもうそこの家を捨ててまた山行って建てて、山を捨ててまた海行って建ててっていう繰り返しだったんですか。まあどのぐらいのかあの年月で腐れていくか分かりませんけども、あの例えば薩摩地蔵の場合だと、あの一回そういった形で捨てられた家がありますよね、したら二度とそこのあのところの家あの、後には住まない、で改めて別にあの穴を掘って作るというのが、それだって隣であってもってことなんですよね、きっと多分そうですね、中央の柱は何ですか、中央というかその黒い あれはあの煙突です、煙突、あ、かまどの、かまどの煙突、白樺の皮、オホーツク文化の家もそうですけども、あの白樺の皮で拭いて屋根を作っていた、とあとあの腐りやすいって言いますね、あの白樺は、だから腐食しやすい、しにくいって言われます、防腐の代わりに使われるということです。楽器、あ、トンコリ、楽器、人体の植物、あ、弦は三味線の弦を使ってますので、あの音は非常にシンプルで低いですね、三味線のような、ああいう長くなれば長くなるほどやっぱり音は低くなっていきます。まあ糸が長くなるというか、でも共鳴するのはやっぱりその方がたくさんですよね、